あなた方は交通安全和歌山夢大使として交通安全広報に大いに貢献されました。その功労をたたえ、ここに感謝の意を表します。どうもありがとうございました。来月末に中国に返還される和歌山県白浜町のアドベンチャーワールドのジャイアントパンダ2頭に今日、和歌山県警が感謝状を送りました。県警は2019年7月にメスの彩浜を交通安全和歌山夢大使に任命し、2022年7月からは妹の楓浜が2代目の夢大使として貢献してきました。感謝状の式典は今朝、屋外運動場の前で行われ、楓浜のそばで中尾達子副園長が代理として感謝状を受け取りました。